ったら、あそこもクリアに行って、あのラリーになっちゃうところなんですけど、はい、まあ、攻めてるっていうのはすごいいいことなので、まあ、今を取り戻すためにも絶対に勝ちたい、そんな全日本総合ですと足を使わせます。ストレートサービスです。今試合が始まりました。ラリーを続ける。まずは相手の出方を見るかのような静かな立ち上がり。ここで仕掛けていったのは西本。していくのかなっていうふうに思って私は今見ています。桃田の真骨頂はそのレシーブから粘って粘って最後はしっかりと決めていくという、その技術の高さにあります。まずは3点を先取している西本、後ろを見ましています。サイドに振っていく。やはりラリーが続きます。クロスヘアピン、後ろから角度をつけていった、走らせる桃田、逆をつきました。コントロールがいい選手なので、まあ、こうやってライン際に打つっていう技術はやっぱり素晴らしいですよね。緊張感あふれる立ち上がり、奥見ました。風の影響なども受けるというスポーツでもあります。後ろの球をいかに見極めていくか。ヘアピンから、この桃田のヘアピンです。サイドに振っていく、奥はどうか。ここがそのゲームの勝者ということになります。角度をつけていった、緩い球、どうですか、この柔らかさというようなところになってくるんでしょうか。そうですね、まあ、それもそうなんですけど、はい、あの最初からこう足しっかり動いているので、前だとやっぱりあのどこかやっぱりレシーブに自信がない。あの準々決勝が終わった後に桃田選手ですが、考えるよりも先に足が体が動いている感覚がある、これはかなり久しぶりのことなんだというふうに話をしていました。世界をこの2人は決勝戦で過去に2度戦っています。いずれも桃田選手が勝ってこの総合を制しているという、まあ、ですから西本選手にとってはこの壁を際の攻防はやはり技術が高いですね。園田さん、そうですね、やっぱり桃田といったら本当にヘアピンすごい上手なので、対戦をしたというこの2人です。これが入っているかどうかというところでしたが、このレシーブです。サイドリフジャンピングスマッシュ、緩い球、ヘアピンからジャンピングスマッシュ、足を使わせます。ストレートの方で相手を崩してから、はい、ショットを打っていきました。動かすことができているので、ちょっと西本選手の方が重いのかなという印象で、そうですか、あの桃田選手の方がネットを切り込んで上げさせる率がすごく高いですね、はい、なので自分が攻撃の形に持っていけているのと、多分西本選手は攻撃しているんですけど、桃田選手レシーブ今できているので、はい、ちょっと自分が動く感じになっちゃってますよね。なるほど、ネット際の攻防で選手がなかなかいい状況で打っててない、はい、感じですね。下から山なりのボールを返すロビング、そして上から相手のコートへで返していくクリア、これがラインギリギリです。クロスに手前、これもカット気味に打ってネットにかけます。全日本総合バックで返していく、奥を使う桃田、ジャンピングスマッシュ完全。
そうですね、ネットを上で切るとか、こうスマッシュに対してはもうちょっと短い、桃田選手を下で取らせるような球出しをしたらいいんじゃないかなと思います。スマッシュを打っていった西本、田中決勝、田中雄志選手同門対決をファイナルゲームの末制してこの決勝に駒を進めています。反撃をしていけばいいでしょうか。そうですね、ちょっと点差が開いたので、はい、もうここはもう開き直って自分の、西本選手の攻撃のスタイルに持っていった方がいいと思いますね。押し込んでいく、桃田が返す。足を使わされているのは西本、奥から角度をつける。今のも桃田選手スマッシュ打ったんですけど、はい、ちょっと前だったらあそこもクリアに行って、ラリーになっちゃうところなんですけど、はい、まあ、攻めてるっていうのはすごいいいことなので、まあ、今みたいなアグレッシブな姿というのが戻りつつあります。桃田健斗です。でもいいから動いて攻めていこうと思ったのが良かった。守っているだけでは勝てないと途中で思い、展開からさあエース桃田、その強さが戻ってきました。21点を取ってこの緩い球、ジャンピングスマッシュ。ただ足を使わせているのは桃田の方です。10月から、海外のツアーを出場を取りやめて、はい、きっとたくさん練習してきたんだろうなというふうに思いますね。まあ、その海外で戦う選手たちにとって、まあ、もちろんですね、ワールドツアーに出るべき日本のエースか、それともそうじゃないのか、それを決める大会なんだ。今の自分はエースとは言えません。それを取り戻すためにも絶対に勝ちたい、そんな全日本総合ですと。ゲームが再開しました。流れを断ち切ることができるか西本。ヘアピンもちょっと西本選手がプッシュに来るんじゃないかなというふうな感じで、ちょっと桃田選手も自信持って打てなかった部分ありますね。上げさせました桃田、ボディへ。少し足を滑らせました桃田です。上から打っていった西本、手前からクロス、クロス、どこを狙うか。低い球、手前、西本が粘りますが、こうショットのキレもあったので、はい、まあ、多分西本選手も前回その11月に戦った時と多分桃田選手も変わってると思うので、まあ、そこでいつも決まってた球だったり、このラリーの長さっていうのも、ちょっとこのコルクの部分が少しでも乗っていればチャレンジ成功ということになります。際どいですね。今映像を見てもちょっとアウト、あ、いいんです。西本ロングサーブ使いました。足を滑らせた。試合を重ねるごとにその鋭さが増しています。手前を使う。ここは大きな展開からジャンピングスマッシュ拾いました。ここも拾っていく。粘ります。ストレート。再び大きな展開。長いラリーを制するのは果たしてどちらになるか。だというふうに振り返っています。そこから西本はオリンピック出場を逃して飛びついていった。またヘアピン。
粘ります。西本の執念、いや果たしてどちらが取るんでしょうか。アウトです。1ゲーム2回まで成功した場合はその回数は減りません。男子シングルスの決勝戦、桃田賢斗対西本健太、第2ゲームインターバル前の最初のマッシュ、はい、まあ、決めにかかった時の桃田の鋭さが一段上がりましたが、そのただ今日もこの終盤になってきてギア上げてきている印象ですか。そうですね、やっぱここでギアを上げれるぐらい今調子がいいんだなっていう風に見てますけどね、はい、なるほど。対する西本もこの第2ゲームは執念の粘りを見せています。西本がついていけるのか。押し込んでいく、奥をします。桃田とできるのであれば今日もそういった指示があるかどうか。これはフォア側です。こちらがラウンド側、ラウンドで返しました。見ていきます、バックハンド側、その奥へと打っていくショットでした。桃田ストレートですが入れた、その瞬間からジャンピングスマッシュが決まるようになりました。桃田が相手を仕留める時のそのサインでもあります。ここはラリーを続ける。カット気味のショットですがヘアピンボディへ、さまざまな重圧を背負いながらエース復権なるか。そう話をする桃田、ただこの全日本を足がかりに強い桃田が帰ってくるか。押し込んでいこう、来るか、ネットに当たった、拾った西本、ヘアピン上げさせた西本のショット、ストレートと話をします。まさに切磋琢磨してきたこの同い年28歳対決。やはりヘアピンの攻防になる。押し込んだ、大の字になりました。桃田賢斗28歳、大きな拍手に体育館が包まれています。過去4度の優勝を誇る桃田賢斗、しかしこの一勝は